ノーバランサーキッズ、設定の小技。カスタマイズ、無限大。使えるタスク設定。タスクを間違えた時の効果音は変えることができるよ。失敗に敏感な子、音が気になる子は受け入れやすい音に変えてやってみてね。4種類の効果音か無音から選べるよ。ブブという音で嫌になっちゃう前に安心してできるようにカスタマイズしてね。一人一人に合わせた設定を探してみよう。詳しい設定の方法はレデックスノートの動画を見てね。